岡崎、バスケやろうぜ。なあ岡崎、バスケやろうぜ。岡崎、バスケしよう。なったらな。先生、角原くんが勉強の邪魔をするんですけど。岡崎、待てよ。岡崎さん、一緒に部室。走れ。ここまで来れば追ってこないだろう。角原さん、岡崎さんを探してるんじゃないでしょうか。いいんだよ、ほっとけ。でも、分かった、本当のことを言おう。はい。バスケの練習ってのはな、俺といる口実だったんだよ。口実？そうだ、あいつはな、俺のことが好きなんだ、俺を愛しているんだ。岡崎、ここのところ俺あいつのことほったらかしにしてたろ。だから寂しさが募ってあんな行動に走ってるんだ。考えてみればかわいそうなやつさ。でもそれならその気持ちを真剣に受け止めるべきじゃ。残念ながら俺は男に惚れることはできない。だから早く諦めさせた方があいつ自身のためでもあるんだよ。そうですか、岡崎さんやっぱり優しいんですね。分かってくれればいいんだ。うわぁ、来た。やっと追いついた。岡崎、なんで逃げるんだよ、釣れないじゃん。あの、そういうことは、その岡崎さんも嫌がってますし、良くないと思い。なんで、僕と岡崎が仲いいの知ってるでしょ。ダメです、たとえ仲良しでも踏み越えてはいけない一線があると思います。岡崎がどうしても必要なんだよ。岡崎でなくちゃダメなんだよ。ダメです。だって岡崎さんは私の恋人ですから。だから篠原さんに岡崎さんをお渡しするわけには。そうか、俺をかばって。お前らいつの間に。いや、ありがとな、嬉しかった。